まあ、木遊館というのは小さいお子様たちが木のおもちゃに触れ合ってですね、なんか木の良さを感じていただくっていう、木で遊んでる木遊館のところで遊んだ子どもたちが今日森の巣でやってるこうちょっと疑似体験のようなことをしていただいて、これから森へつながっていく。子どもさんが考える力ってすごいなっていうかね、加工されてるからか柔らかくていいですね、木のおもちゃって。プラスチックのおもちゃとは違うなと思います。想像力がすごい。ゲームとかスマホとかタブレットとかばっかりになってしまうので、木のおもちゃに触れるってなかなかないし。イエイ。気持ちいいね。いいね、いいね。これが一番好きです、私。感覚が鋭くなるというか、強くもなりますよね、足の裏が。それぞれ素材ごとに、なんか冷たかったり、暖かかったり、こうチクチクしたり、ツルツルしたり、そういうのが面白いなって。いいよ、ここいいよ。嬉しかったです。初めての体験いっぱいで、なかなか家でも靴下履いちゃったりするんで、話いいね、僕たちもね。森で話で歩くことがなかったので新鮮だったし、こんな瞬間になんか香りがふわってしていて、体で感じることができました。気持ちよかったです。ヒノキの種っていうんですかね、いい匂いもして最高でした。木遊館のような室内施設の中で少しでも自然を感じてもらうってことが重要だし、素晴らしい自然が地元にあるんだっていうところを見に行ってもらえる、ここから起点して山とか自然を楽しんでもらうっていうような形に進んでいただければと思ってます。